気温が32度まで上がっています。3回戦第2試合、目黒日大高校対佐々木高校です。大きな拍手に包まれています。まずは、まあ、序盤からリズムをつかむのはどちらのチームになるのかということになりますが、目黒日大高校先発のマウンドには池田が上がっています。立ち上がりが大島さん、まずうまくいったですね。打席は3年生の澤田、最初のゲームでは2打数1安打という数字を残しています。ちょっとボールが高いですね。ランナーとしての動きがあるのか。2ボール2ストライク、スタートを切る、投球はボールですが、キャッチャー二塁に遅れません。結果的には機動力という形になりましてフルカウントになっています。さあこの後どうするか、まあ、進塁打という形も狙っていきたい2番の佐藤悠基。引っ張っていく、センターの右、打球が外れ、セカンドランナーのスタートはどうか、三塁コーチは手が回る、中継からバックオーバーされません、ホームイン、1点先制。足も絡めてまずは1点を取りました、キャプテンのバット、佐藤悠基です。次の1点が入るかどうか、ツーアウトランナー二塁一塁、さあ追い込んだ状態がついています。詰まりながらもセカンドオーバー、落ちる、三塁を蹴ってくる、バックホームはどうか、いいボールが返ってきた、タッチはマイクセーフ、ホームイン、キャプテンの佐藤悠基を見事に返しました。ライトへのタイムリーヒット、2点目が入りました、佐々木高校です。2年生ですがエースナンバーと非常に強気な性格というピッチャーの伊藤です。さあランナーが三塁に行きまして、ここで非常に期待ができる4番の遠山が入ります。このキャプテンのバットですね。そうですね、ショートは冷静にさばく、スリーアウトになりました、ショートの平山。さあ3回の表佐々木高校です。この回は3番の神崎から始まります。右中間方向ですが、ライトがどうか、追っていきますが完全に破りました。さあどこまで行くか、ライトがボールを抑える、二塁にストップします、ツーベースヒット、3番の神崎出塁です。やはりバット触れています、ノーアウトランナー二塁です。4番の須藤です、こちらも強く振ってきますが右中間、ライトがちょっと前目でしたが下がっていく、風がありますがよく取りました、アウト、菅野ランナーは三塁に進んでいます。少し難しい打球ではあったんですがライトの桜井がよく取っています、ワンアウトランナー三塁です。あっとショートバンドは少し弾いている、それを見て三塁ランナーが今ホームイン、佐々木高校3点目が入りました。あ、ここで変わりますか、前のゲーム先発のマウンドに上がりました落合です、背番号1。カットしたようなバッティングはサードが取りました、アウト、ここはエースの力、ピンチがあったんですがその後後続渡っています。目黒日大高校この4番のバット遠山です。ここでまた1本が出ますと盛り上がってくるというその目黒日大高校ですが、これは流したバッティングですがレフト、あーと落ちる、そしてボールが転がる間にファーストランナーもスタートを切っていた、ホームに帰ってきました、1点返しました、4番の遠山のヒット、前のゲームでは3打数2安打、打点も3マークしています桜井、狙っていけるか、センターに打球が外れ、2塁ランナーが3塁を蹴る、バックホームはホームイン、3対2、目黒日大高校の反撃。さあこれでチャンスが広がります。そして2番の小西です、流していく、レフトの前に落ちる、俊足の由井が三塁キャンパスを回る、ボールは蹴ってきたがホームイン、3対3、同点に追いつきました目黒日大高校、なんとか同点で食い止めることができるか。ピッチャーゴロは二遊間を破りました。さあこれ勝ち越しの1点が入るかどうか、いいボールが入ってくる、ホームイン、4対3、逆転成功、目黒日大高校、前のゲームに続いて序盤のビハインド見事に跳ね返してみせました。3-1からフォアボールになりました。
まあですね、ここは力強いスイングも見せてフォアボールを何か勝ち取ったというようなそんな打席になっています。あと打たされたショートがおーバウンドちょっと変わったんですが、あとアウトを取れません。これはラッキーな形になりました。おっと一塁に牽制、セカンドランナーが三塁に向かう、これは好走塁になりました。打ち上げる、これもファウルになります。いやインサイドを続けています。ここは強気強気というそんなバッテリーの姿勢が見える。よく見ています。フルカウント、バッテリーも非常に次のボール難しいところではありますが、ランナーも一応的にスタート。三塁線はファウルになります。エースナンバー落合、3番の神崎、三振、渾身のストレート、エースナンバー落合の勝利。この6回ピンチを防いでいます。6回の表まで終わっています。風も出てきているこの都営駒沢球場ではありますが、スリーボールからよくあっとボールに反応を前に来たんですが、一塁に投げることはできません。7回まで来ています。三塁ゴロはよく取ったが、その後送球は持っていきません。目黒日大高校、あっとランナーが少しスタートの構えを見せたんですが、ライトはフェアゾーンです。セカンドランナーはタッチアップです。三塁に向かう、ボールは少し弱かったが、そしてファーストランナーが二塁に行きました。プラーターは隙をついています。ツーアウトランナー三塁二塁です。さあこの難しい場面での登板ということになりましたが、なんとかこうしのぐことができるか。センターにライナーはいいところにいた、伸びすぎた、掴んだ、アウト。快音残しましたが、2番手平山よくこのピンチ急遽バンドに上がって出しています。得点圏にはランナーが進んでおりますが、転がしたい、そのバッティング三振、三振、2者連続ツーアウトになりました。打ちに構える、投げ込む、三振、3者連続三振になりました。8回の表初崎高校0点です。暑さの中でこの好ゲームを繰り広げている両チームです。わずかに1点差、9回の表カーブなんとか合わせたんですが、ショートどうか、難しいバウンドをすくい上げる、一塁アウト、よく守りました。ショートの酒井、先ほど少し右手も痛めていたんですが、ここは跳ね上がってくるバウンド、それにも負けず一塁に好送球、ワンアウトになります。これも打ち上げる、誰が取る、酒井が取ってツーアウトになりました。この3回戦突破まであとアウト1つというところまで来ている目黒日大高校です。その中心エースの落合です。まだ1人出れば何が起こるかわからないというところ。4対3リードはわずかに1点、9回ゲームを締めくくるか、落合雄太3年生、カーブから入りました。いやこの1球目というのもまた相手の意表をついてまいります。懸命に戦ってまいりました篠崎高校。打ち上げる、ライトが来る、セカンドか、誰が取る、掴む、試合が終わりました。4対3、目黒日大高校最後は粘って、そして逆転勝利。粘りを見せた篠崎高校ではありますが、あと一歩及ばず。4対3、目黒日大高校、応援スタンドの大きな拍手も受けての大きな一勝です。